こ通っちゃうんですね。ここがスポーンとパイプだと思ってください。人間がパイプのようになってると思ってください。でほとんどの人はこのパイプが詰まっております詰まっております。パイプの詰まりをなくすとですね、一気に人の気が、そちら側大丈夫ですか、見えますか。人の気が出てくるんですね。人に気が出る。自分も気が出るんだけども、人の気が出るということは、さっき天の気で脳を取ったら天気だった。脳を取ると人気が出るんですね。天の気、地の気、人の気、つまり人気が出るとはどういうことかというと、